こんにちは。ミニマリストになりたい私、もちです。今回は2023年買ってよかったアイテム9選をご紹介します。物を増やすことが嫌で買うことに対してかなり慎重な私ですが、だからこそ買う前によく調べて本当にいいアイテムだけを買うようにしています。これからご紹介するアイテムを増やしたら、むしろ物が減ったり時間が増えたり節約にもなったりしました。そんな買って大正解だったアイテムを早速紹介していきたいと思います。それではスタートです。2023年買ってよかったもの1つ目はキントのループティーストレーナーです。これおしゃれな茶こしなんですが、めっちゃ節約につながっています。私は毎日会社でお茶を入れていて、昔まではティーパックを使っていたのですが、美味しいお茶のティーパックってめちゃめちゃ高いんですよね。今はティーパックではなくこのストレーナーでお茶を入れているので、ティーパックに比べてとってもコスパよく美味しいお茶を飲めています。で、このストレーナーのお気に入りポイントは何といってもこの形状です。取り外し可能なスライド式の形状になっています。スプーンみたいにお茶っ葉をすくえるので、お茶っ葉用のスプーンがいらず手間が減り、そしてとても衛生的です。あとはそのままボトルに入れればお茶を抽出できます。そしてこのスタンドも大活躍です。お茶を抽出し終えたら、ストレーナーはこのスタンドに立てて置いておけるので、デスク周りもとってもすっきりです。ストレーナーに残った水はこのスタンドが受け皿になってくれています。最近は東方美人という台湾茶がとてもお気に入りです。台湾茶ってお湯を注げば何回でも飲めちゃうんですよね。なのでこのストレーナーを使って出勤してから退勤するまで何度もお茶を入れて美味しい台湾茶を飲んでいます。このストレーナーのおかげで本当にめちゃめちゃ節約になっています。蓋はこのようにしっかり取り外して洗えるのでお手入れも簡単です。お茶好きな方にはぜひぜひおすすめしたいアイテムです。2023年買ってよかったもの2つ目は歯磨きグッズです。歯こそ大切にしたいと思い、こちらの3つの歯磨きグッズを購入しました。こちらからコンクールのフッ素コート歯磨きジェルコート F、 コンクールの薬用マウスウォッシュコンクール F、 ドクターオーラルホワイトニングパウダーシトラス、この3つを購入しました。私昔から歯磨きがすごく苦手だったんです。歯は一生ものなので、今からでもしっかり時間をかけて気を使っていきたいなと思い、昨年買い揃えました。こちらのコンクール2つは歯科医院でも使われているような予防歯科製品です。ジェルコート F は歯磨き粉のように使っています。高い殺菌力があり、虫歯菌、歯周病菌に効きます。特徴は泡ではなくジェルタイプの液なので、薬効成分が細かい歯の隙間にも隅々まで行き届くところです。普通の歯磨き粉のように薬剤で覆い隠されないので、磨いている場所を確認しながらしっかり磨けていると感じています。で、こちらのコンクール F は口内洗浄液で、こちらも高い殺菌効果があり、虫歯予防、歯周病予防になります。あと細菌の付着も抑えてくれるので口臭予防にもなります。私は毎晩歯磨きの後、コップに水を入れて5滴から10滴ぐらいこちらを加え、ブクブクと口をゆすいでいます。口臭って自分じゃなかなかわからないので、人と話す時とかも不安で仕方なかったんですが、まず舌磨き、そしてこのコンクールでうがいをすることで口がすごくすっきりして大きな口臭予防の効果を感じています。で、3つ目のこちらはホワイトニングパウダーですが、ホワイトニング効果のある粉磨きで、毎晩ジェルコート F を使った後、歯の表面をこちらで磨いています。普段からお茶を飲むので歯に着色汚れがつきやすいのですが、これを使うことで着色汚れをしっかり落とせています。
この最強の3点セットでこれからも綺麗な歯を維持していきたいと思います。他にも奥歯用の歯ブラシだったり歯間ブラシを2種類使ってしっかり歯を磨いています。なので洗面台の歯磨きコーナーかなり充実しています。ミニマリストだからこそ大切なものを持っておきたいですよね。2023年買ってよかったもの3つ目はダイソーのジーンネイルパールグレージュです。安すぎるなのに超おしゃれなこのネイルポリッシュのおかげでもう他のネイルはいらなくなりました。こちらは昨年100均で買ってよかったものとしても紹介したアイテムです。カラーがとにかく可愛すぎるんです。落ち着いたグレージュにものすごくきめの細かい綺麗なパールが含まれていて、とっても素敵なネイルカラーです。このネイルをつけていると綺麗な手元にすごく気分が良くなるので、普段の自分をご機嫌にしてくれる私の秘密のおまじないのようなアイテムでもあります。でもセルフネイルってとっても剥げやすくて、せっかく綺麗に塗ったのに洗い物など家事をするとすぐ剥げちゃってテンションめっちゃ下がりますよね。でもこのグレージュは肌のトーンと合っているので少々剥げたぐらいじゃ全然目立たないです。それでも剥げが気になるときはちょっと爪先に塗って修復すればごまかしちゃいます。ズボラな私は本当に大助かりです。これでたった100円なのでめちゃめちゃ節約になっています。ネイルをしたいはしたいけどメンテナンスがめんどくさくてやっていない、そんな方にぜひともおすすめしたいネイルカラーです。2023年買ってよかったもの4つ目はマナロのトーンアップ UV です。この下地のおかげでコスメの数を減らせ、メイク時間を超短縮することができました。これは昨年マナロさんからいただいたものなのですが、すごく良かったので私の一軍コスメとしても動画で紹介させていただきました。本当にお気に入りの化粧下地です。 SPF50 のしっかりとした日焼け止め化粧下地なのですが、これ1本でベースメイクを完成できるのが一番のお気に入りポイントです。肌がパッと明るくなり、色ムラ、くすみがカバーされるのでファンデ、パウダーいらずになりました。これのおかげで仕事の日も休日の日もノンファンデで出かけられ超時短になっています。色移りしにくいところも本当にお気に入りです。このようにマスクにこすっても色移りがほとんどありません。なのでコートやタートルネックのお洋服にファンデをうっかりつけちゃうこともなく、この時期は特に助かっています。美容液成分もたっぷり入っていて、乾燥肌の私でも潤いがキープされてます。ちなみにこのトーンアップ UV だけでもカバー力としては十分なのですが、さらにがっつり化粧をしたい日なんかはこの上にほんの少しファンデを重ねると綺麗な陶器肌に仕上がります。この組み合わせもとってもおすすめです。コスメをミニマルにしつつ、さらにお肌も綺麗に見せてくるこちらの化粧下地、とってもおすすめです。2023年買ってよかったもの5つ目は無印良品ポリエステルダブルファスナーケース M サイズです。こちらと無印良品のサコッシュを組み合わせることでとっても身軽になりました。ひどい肩こりに悩んでいた私は会社にもどこにも基本この無印良品のサコッシュで出かけています。このサコッシュは本当に軽くてお気に入りで、1年前に買ってよかったアイテムとしても紹介しています。ですがポケットがないので中身が散らかるのが唯一の悩みでした。物を定位置に固定できないのでなくし物があることに気づけない時もありました。そこでこの無印良品の軽くてシンプルなこちらのファスナーケースがサコッシュにぴったりのサイズでした。こちらのメッシュケースは普通のポケットが1つ、そしてメッシュのポケットが2つ、そしてキーホルダーを取り付ける場所があり、私が普段持ち歩く荷物は全てこのポーチ1つに収まっています。メインのポケットにはお財布、リップや目薬、絆創膏などを入れている小さなポーチを収納しています。
メッシュのポーチにはエコバッグ、小さめサイズのポケットティッシュ、スリムなペンとノートを入れています。キーホルダーには鍵類、そしてワイヤレスイヤホンをつないでいます。これらは本当になくしやすいですし、絶対になくしたくないアイテムでもあるので、このポーチにつないでいれば安心です。カバンの入れ替えもとっても簡単ですよね。このポーチを使うようになってから忘れ物もなくし物も圧倒的に減り、カバンもすっきりするので本当に買ってよかったです。2023年買ってよかったもの6つ目は GU のラウンドショルダーバッグです。軽くておしゃれな理想的なバッグに出会うことができました。どこに行くにも超軽いサコッシュで出かける私ですが、去年はカフェで作業をするため外出時は iPad とタンブラーも持ち歩くことが多かったです。なので結局サコッシュ一つでは出かけられず、いつもサブバッグを持って出かけていました。でも複数のカバンがあると忘れっぽい私はうっかり置いていってしまったり、管理が面倒になるので大きなカバンにまとめたいなと思っていました。そこで出会ったのがこの GU のカバンです。私はとにかく重たいカバンが嫌いなのですが、このカバンナイロン 100% なのでとっても軽いです。軽いけれどあまり安っぽくなくシンプルなデザインなので、どんな服にもおしゃれに合わせられるのが感動ポイントでした。今は大きめな荷物になるときはサコッシュをこのままこのカバンに入れて、さらに iPad、タンブラー、勉強グッズなどを入れて出かけています。大きめたっぷりなデザインなので、これでもまだまだゆとりがあります。このゆとりもおしゃれで可愛いですよね。外出時買ったものもこのカバンにしまえちゃいます。大きめでも軽くてシンプルでおしゃれで、こんな理想的なバッグってなかなかなかったので、とってもお気に入りのカバンです。2023年買ってよかったもの7つ目はオールバーズのツリーランナーです。このシンプルで超機能的なスニーカーさえあれば、もう他のスニーカーはいりません。少ない服で過ごそうとすると、どんな服でも合い、垢抜けて見せてくれる白のスニーカーがとっても活躍します。けれど白いスニーカーってすぐ汚れてしまって、その白さを維持するのが本当に大変ですよね。なのでいろいろリサーチして悩みに悩んで購入したのがこのオールバーズのオールホワイトのスニーカーです。一番の推しポイントは洗濯機で洗濯ができちゃう点です。ソールと紐を外し洗濯ネットに入れて普通に洗濯ができちゃいます。おかげで本当に簡単に白さを維持できています。半年以上履いていますが、このようにまだ白くて綺麗です。真っ白なスニーカーって履いているととっても気持ちがいいですよね。そして軽くて通気性がいいこの機能性もとってもお気に入りです。重さはなんと片足で 250g 以下で、メッシュ素材でとても通気性もいいので蒸れにくく、靴を履いていることも忘れるぐらい履き心地がいいです。ソールのクッションもすごくしっかりしているので、とっても歩きやすく、思わずスキップしたくなってしまうスニーカーです。サステナブルな素材を使っているところも推せるポイントです。ただ一点欠点もあるのですが、通気性が良いからこそ雨の日にはそのまま水が入ってしまいますので履いていけません。なので天気が悪い日はレザーの靴を履いていくようにしています。シンプルでどんな服にも合うこの靴のおかげで、たくさんの靴はいらなくなりました。ミニマリストさんにはぜひぜひおすすめのスニーカーです。2023年買ってよかったもの8つ目はマクドードタイプ C to ライトニング変換アダプターです。こんな小さなアダプターですが、荷物を減らしてくれる神アイテムでした。旅行に行く時やカフェで作業する時はポータブル充電器とケーブルを必ず持ち歩いています。ちなみにこの充電器は前回のベストバイでも紹介したスマートコビーという充電器で、軽くて大容量の一押しポータブル充電器です。
話は戻りますが、今まではタイプ C ケーブルとライトニングケーブル、この2つのケーブルを持ち歩いていました。でも2つも持ち歩くのはかさばるし、どちらかのケーブルをうっかり家に忘れてしまうことも多かったので、すごく不便を感じていました。ですが、このアダプターが全てを解決してくれました。このアダプターさえあれば持ち歩くケーブル1本にすることができ、荷物もとってもすっきりしています。まず推しポイント1つ目は高速充電ができる点です。アップル純正の高速ケーブルで充電するとき変わらないぐらいフルスピードで充電してくれます。で、推しポイント2つ目はなくしにくいデザインなところです。ライトニングを使わないときは外しておかなければいけないですが、こんな小さいアダプターなんでとってもなくしやすそうですよね。でもこのようにストラップがついていて、ケーブル自体につないでおいておけるので、外していてもなくす心配はありません。しかもケーブルから簡単には取り外れない絶妙な穴の大きさになっているんですよね。そしてこのちょっと派手なオレンジ色が目印になるので、よくケーブルをなくしてしまう私はすごく助かっています。持ち歩くケーブルをシンプルにしてくれるこの小さな変換器、とってもおすすめです。で、話は変わりますが、先日うっかり充電器を忘れて充電難民になりかけたことがあるんです。追い詰められた私はその時初めてチャージスポットという充電器レンタルサービスを利用してみたんですが、これもめっちゃ良かったのでとってもおすすめです。たった165円で充電器を30分借りれて、それで 50% ぐらいまでチャージできたので本当に救われました。で、その時に結構夜遅かったのですが、それでも居酒屋など複数箇所にチャージスポットが見つかりましたし、そのうちどこに返してもいいので本当に便利でした。今は本当に便利な時代になりましたよね。ちょっとした外出時なら充電器持っていなくても安心して出れるようになりました。充電に困った時、ぜひチャージスポットを利用してみてください。2023年買ってよかったもの9つ目はエコバックス D-BOT N8 プラスです。ロボット掃除機を買ったら暮らしがびっくりするほどとっても快適になりました。2023年一番の買ってよかったアイテムです。ロボット掃除機ってあったらいいのは分かってはいましたが、機能も値段もいろいろと選択肢がありすぎて、どの掃除機を買っていいか分からなかったんですよね。で、いろいろ悩みに悩み、やっとこちらのエコバックス D-BOT N8 プラスを買いましたが、本当に大正解でした。この機種のいいところはコスパ最強なところです。こちら4万円から5万円台とロボット掃除機の中では比較的リーズナブルな価格なのですが、水拭き機能だったりマッピング機能だったり、自動でロボットのゴミを回収してくれる機能など、欲しい機能をしっかり装備しています。前までは毎朝欠かさずフローリングシートで掃除していましたが、それでも取りきれないゴミがあったりしました。でもロボット掃除機を使うようになってから、髪の毛一つない部屋でいつも過ごせるようになり、お部屋時間がとっても気持ちよくなりました。今はロボット掃除機は毎朝8時30分に掃除するようタイマー設定しているので、何一つ手間がかかっていません。また週に一度はタンクに水を入れ、モップを取り付けてモップがけをしています。前までは拭き掃除では取りきれない汚れがあり、裸足で歩くと足の裏が黒くなってしまっていたのですが、今ではもう足が汚れることもなく、裸足でも歩けるようになりました。何より一生懸命お掃除しているロボット掃除機がとっても可愛いです。高い買い物かなと不安で買う決心をつけるまでとっても時間はかかりましたが、悩んだからこそとってもいいものが買えましたし、毎日綺麗で気持ちのいい暮らしができるようになりました。朝の自由な時間も増えました。買って本当に良かったアイテムです。以上が2023年本当に買って良かったアイテム9選でした。もし気になる商品がありましたら、概要欄にリンクを貼っていますのでチェックしてみてください。またマナロのトーンアップ UV は
リンクから購入いただけると初回 50% とお得な価格で購入できますので、よろしければぜひ活用ください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。番外編として2023年買って失敗したアイテムを紹介したいと思います。失敗したのはこちらのユニクロ U メッセンジャーバッグです。サコッシュじゃタブレットとタンブラーが入りきらないから、代わりにもう一回り大きいカバンが欲しいということで買ったアイテムでしたが、これが失敗でした。失敗の理由はひとえに衝動買いしてしまった点です。人気のユニクロ U の新作でちょうど欲しいサイズぐらいのカバンを見つけたので、売り切れる前に買いに行かなきゃと急いでお店に行って買いました。お目当てのものがゲットできて超嬉しかったのもつかの間、実際使ってみたらサコッシュよりも結構重たいし、カジュアルさが強くて服にも少し合わせづらいし、タンブラーを入れるとあまりにもパンパンになるし、モヤモヤするポイントが何個か出てきてしまって、すぐに買ったことを後悔することになりました。やっぱりこの無印良品のサコッシュが一番でした。衝動的に買うと失敗するということを学んだいい経験になりました。これからはしっかり欲しいものリストを活用して吟味してから買おうと心に誓いました。今年は衝動買い気をつけます。